よいしょ。ご褒美をいただきます。よし、ではいただきます。乾杯。あー、うまい、うまい。レモンを少し絞っていただきます。よいしょ。いただきます。うまっ。やっぱ脂が乗ってる部分はうまい。うまいですね。でいただきます。うまっ、うまい。
した。ホタテのバター醤油焼きです。ではいただきます。うまっ、うまっ、うめえ。焼けました。では鯛の頭と釜の塩焼きです。ここの身が美味しい。うわー、うまそう。これはうまそうだ。ではいただきます。うまっ、うまい。塩もちょうどいい。うまい。うまいね。よいしょ。いただきます。うまっ。では郊外を焼いていきます。郊外。焼けました。焼けました。いただきます。いただきます。郊外。いただきます。うまっ。うめえ。コリコリ。これはうまい。うめえ。うまっ。これはうまい。貝って美味しい。うまっ。
よし、いいかな。で、焼けました。よし。で、焼けました。じゃあ、ネギの豚巻きとピーマンの豚巻きです。で、ピーマンからいただきます。いただきます。赤い。あ、ピーマンの風味。はあ、うまっ。うん、うまっ。あ、これチーズ入れても合うね。うまい。うん、ピーマンうまっ。あ、ピーマン合うね。うまい。ネギをいただきます。あ、うまっ。めちゃくちゃうまっ。あ、うめえ。うまい。あ、うまっ。できた。よし、できました。よし。できました。まずは汁から。あ、うまい。ぬくもる。うめえ。いただきます。うまっ。あー、すごい。ぬくもる。締めに最高。いただきます。あー、うめえ。あー、レモンがほんのり効いて美味しいです。うん、あー、うめえ。あー、もう最後だな。いただきます。うん、あー、美味しかった。じゃあ、ごちそうさまでした。美味しかった。